どうも、なめこです。フォートローダーデイルのホテルに到着したウプ主。恒例のお部屋紹介だぜ。それでは、ゆっくりしていってね。ただいまウプ主は、アメリカフォートローダーデイルの、ロイヤルビーチパレスホテルにいます。現在20時過ぎ。あとはもう寝るだけだぜ。その前にホテルを散策してみましょう。このホテルは三つ星ホテルで、大きな本館の他に、三つの別館があります。プールやベッドも各建物ごとにあり、なんかめっちゃ綺麗です。ただし名前にビーチとついているものの、目の前は大きな道路。無料のビーチに行きたい場合、ここから15分ほど歩く必要があります。全然バカンスできねえじゃねえか。ウプ主はそこまで海に執着はないので、価格優先でした。こちらの大きな建物が本館。ネットにはこの建物の写真しか外観はなかったので、てっきりここに泊まれるものと思っていましたが、まんまと騙されました。なんせ一番安い部屋だしな。1階にはシャレオツなバー。料理もいろいろと食べられるようですが、結構高めなのでこの時は断念しました。なんかカップルでラブラブできそうなところがあるぜ。実に不愉快だぜ。で、こちらにも大きなプールが。それではじっくりと部屋を見ていきましょう。おお、なんかいい感じだぜ。見てくださいよ、この大きなベッド。これを一人で独占できるのは、ぼっちの特権だぜ。枕も無駄に4つもありますね。一人枕投げ大会を開催するぜ。壁には大きなテレビ。出番はほとんどなかったぜ。広めのデスクと椅子。夜は電子機器類の充電でぐちゃぐちゃになるぜ。イケメンを映し出す鏡。はぁ？めっちゃ大きなクローゼット。中にはアイロンや金庫もありますね。電子レンジに冷蔵庫。サービスのコーヒーもありますね。お次はトイレとシャワー。広くて綺麗だぜ。さすがリゾート地。バスタブも完備です。ウプ主はお湯ためるの面倒くさいから、あってもシャワーだけ派だぜ。では、解説を交えながら写真でじっくりと。今回の旅ではホテル代が高かったって言ってたよな。はい、リゾート地ということもあり、
どこもかしこも高いです。最初におおよその金額を言っちゃってるのであっさりと発表です。1泊9200円でした。だけドミトリーとかホステルとか、安さだけで見ればいくつか他にもありましたが、カメラや電子機器の盗難、言葉の壁が心配で、なかなか手が出せません。ウプ主の予約スタイルは、まず旅行が決まった時点で、キャンセル無料の無難なホテルをとりあえず抑えます。その後は各種予約サイトを週1で巡回。キャンペーンや割引コードがないかを出発直前まで探し続けます。えらく熱心だな。その情熱を仕事に向けたら、もっと評価良くなるんじゃね？なもん知ったこっちゃありませんよ。ウプ主は高いホテル、高そうなホテルにお安く泊まれることに喜びを感じるのです。関西の人は安く買ったものを自慢する傾向にあるらしいけど、ウプ主はまんまそれだな。ですね。安い、とコメントがつくと、でしょでしょって嬉しくなります。同じ理由で服や靴も、高そうに見える安物をいつも探してしまいます。そこは機能性とか重視しろよ。ところで関東の人は逆に、高いものを自慢するそうですね。ウプ主からすると、高いものを自慢されても、そら高いからええもんなんは当たり前やんと思っちゃいます。あれ？シーンがいきなり変わったぜ。先ほどのホテル紹介で2日目のネタも終了なのですが、時間が中途半端なので、少しだけ裏話コーナーです。画面は空港からホテルまでの映像で、カットしたものを使っています。で、裏話って何なんだよ。今回9月に旅行したわけですが、こちらではオフシーズンに当たるのです。え、そうなの？正確には、1年通して温暖な気候ですが、夏場は暑さが激しくスコールが降り、9月はハリケーンの確率が高く、外した方が賢明とも書いてありました。ハリケーンって、台風のでっかいやつだよな。今までフロリダ半島にも多々上陸し、甚大な被害を及ぼしてきたそうです。しかも9月の発生数が一番多いという衝撃の事実。なんでよりにもよって9月にしたんだよ。アホだろ。ウプ主も予約するとき、なんかすごい割引されてるなぁと思っていたんです。で、予約した後に気候を調べてびっくり。このありさまです。まあクルーズの場合は出航日と帰港日に影響を受けなければ、ルートや寄港地の変更でカバーし、クルーズそのものが中止になることはほとんどないそうです。でもそもそも9月は日本も台風あるし、旅行直前まで少し不安でした。結果としてはほぼ快晴の日ばかりで、逆に曇ってほしいくらいでした。また帰国1週間後くらいに、今回のクルーズルートをハリケーンが襲ったそうな。どんだけお天気の神様に好かれてんだよ。ウプ主も怖いくらいです。まあ普段の行いが良いからだと断言できますが、はぁ？さてさて、なんだかんだでいつものように長くなっちゃいましたが、今回で2日目、第1章出発編は終了です。今13話か。今回もかかったな。ヒューストンからフォートローダーデールの景色が素晴らしすぎましたからね。ついつい関係ない話で、場を持たそうとしちゃいました。まあ無事につけてやれやれだぜ。第2章は何なんだ？明日1日だけの構成ですが、アメリカ最南端の地、キーウエストを観光する、日本人現地ツアーを手配済みです。青い海に延々と続く、まっすぐに伸びた橋。水平線に沈む真っ赤な夕日。晴天も相まって、そんな大変素晴らしい景色がそこに待っていました。それは楽しみすぎるぜ。まあその分ツアー料金も逆の意味で素晴らしい価格なのですが、おいおい発表しましょう。ではこれにて、ぼっちクルーズ旅行記第1章出発編は終了。
次回より第2章、キーウエスト編をお楽しみください。ご視聴、ありがとうございました。